Джун представляет друг другу своих друзей Роберта и Лису. ロバートさん、こちらはリサさんです。リサさん、こちらはロバートさんです。はじめまして、リサ・ジョンソンです。よろしくお願いします。はじめまして、ロバート・ロスです。こちらこそよろしく。А теперь слушайте и повторяйте. ロバートさん、こちらはリサさんです。リサさん、こちらはロバートさんです。はじめまして、リサ・ジョンソンです。よろしくお願いします。はじめまして。ロバート・ロスです。こちらこそよろしく。